ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。今日はどんな話をするの？なあ霊夢、戦国時代の武将って短気な人が多かったって知ってるか？え、そうなの？そうなんだぜ。今日は短気だった武将ランキングを紹介しようと思うんだ。へえ、面白そう。でも、なんで武将は短気だったの？戦国時代は厳しい時代だったから、自分に厳しく、部下にも厳しくないと生き残れなかったんだ。なるほど。でも、短気は尊気、っていうじゃない。その通りだぜ。短気すぎて不名誉な逸話を残した武将も少なくない。ふーん、気になってきたわ。それでは今日もゆっくりしていってね。第5位は、肥前の熊、こと雄三寺高信だぜ。肥前の熊？なんだかすごそうね。ああ、高信は肥前を中心に大きな勢力を築いた武将なんだ。1584年の沖田縄手の戦いで戦死したことで有名なんだぜ。へえ、どんな人だったの？高信については、短気で癇癪持ちだったと伝わってるんだ。でも、これはあくまで伝説の部分もあるから気をつけないと。伝説？どういうこと？例えば、自分に逆らう態度を見せた者は、娘婿だろうが恩人だろうが躊躇なく暗殺したって話があるんだ。でも、これがどこまで本当かはわからないんだぜ。そっか、昔の話だからはっきりしないのね。まさにその通り。ただ、高信が強い指導力を持っていたことは間違いないみたいだ。でも、短気だったっていう話はあるんでしょ？ああ、そういう逸話は残ってるんだ。ただし、どこまでが事実でどこからが後世の脚色かは、はっきりしないんだぜ。なるほど。でも、最後の戦いではその性格が災いしたの？沖田縄手の戦いでの判断ミスが致命的だったってのは、多くの歴史家が認めてるんだ。ただし、背景には複雑な政治状況もあったらしいぜ。複雑な政治状況？その通り、単に高信の性格だけじゃなく、当時の肥前の情勢や、島津氏との関係なんかも絡んでたんだ。へえ、歴史って奥が深いのね。間違いない。さて、戦いの詳細を見ていこうか。天正12年、つまり1584年のことだ。うん、高信は5万の大軍を率いて、島原半島の有馬晴信討伐に向かったんだ。これは史実として確認されてるぜ。5万人もの大軍、すごい数ね。ところが、高信は敵の島津軍と対峙した時、慎重策を取らなかったんだ。これが致命的な判断ミスだったって言われてるんだぜ。それってまずいんじゃ。まさにその通りだ。沖田縄手での戦いで、雄三寺軍は苦戦を強いられることになる。どうなったの？詳細は伝説と史実が混ざってるんだが、高信が前線に出過ぎたってのは多くの資料が一致してるんだ。大将が前に出過ぎるのは良くないって聞くわ。その通りだ。結果として、高信は島津軍の川上忠方に討ち取られてしまったんだ。これは確かな史実だぜ。そんな、総大将を失った雄三寺軍は総崩れになって、大敗を喫したんだ。この結果自体は歴史的事実として認められてる。短気が招いた悲劇というわけじゃないのね。ああ、その通りだ。短気さが一因だった可能性はあるが、それだけじゃない複雑な要因があったってことだ。なるほど、歴史の真実を知るのって難しいのね。第4位は豊臣秀吉の七本槍の一人として知られる福島正則だ。七本槍？何それ？ああ、秀吉の側近中の側近のことだ。正則は勇猛で知られた武将なんだ。へえ、でも短気だったの？その通りだ。正則は勇猛な反面、短気で気性が荒かったって伝わってるんだ。具体的にどんなエピソードがあるの？例えば、酒乱の話が有名なんだ。ただし、これらの話はどこまでが史実かはっきりしない部分もあるから注意が必要だぜ。そうなんだ。どんな話なの？ある逸話によると、正則が朝から酒を飲んでいた時のことだ。家臣のちょっとした行動が気に入らなくて、その場で切腹を命じたんだ。朝からお酒、それに切腹、ひどすぎるわ。まだあるんだ。気が収まらぬゆえ、あやつの首を持ってこい、なんて命じたそうだ。本当に殺しちゃったの？伝説では、酔いが覚めた正則は何食わぬ顔で切腹させた家臣の名を呼んだんだ。周りの家臣たちが事情を説明すると、正則は家臣の首を見て号泣して後悔したって話だ。怖すぎる。でも、本当にあったことなの？そこが難しいところだ。こういった逸話は、実際の出来事が脚色されて伝わってる可能性もあるんだ。ただ、正則の短気な性格を表す話としては広く知られてるんだぜ。なるほど。でも、そんな短気な人が重要な役職についてたの？ああ、正則は確かに重要な地位にいたんだ。関ヶ原の戦いでの活躍は歴史的な事実として認められてるぜ。関ヶ原の戦い？どんなことがあったの？関ヶ原の戦いは1600年に起こった日本の歴史を大きく変えた戦いだ。正則はその中で重要な役割を果たしたんだが、ここでも短気が災いしたって言われてる。どういうこと？正則は栄誉ある先人を務めるはずだったんだが、
松平忠義といい直政に抜け駆けされたことを知って逆上したんだ。抜け駆けって先に出陣しちゃったってこと？その通りだ。それで正則は怒って自ら先陣を切って浮田秀家の陣へ駆け入ろうとしたんだ。え、それって危険じゃない？全くだ。主君を撃たせてはならじって全軍一丸となって突撃したんだが、もはや戦術も何もない無謀な突撃だったんだ。結果はどうなったの？倍以上の浮田勢に撃退されて、福島勢は壊滅寸前の状態になってしまった。ええ、そんな、戦い自体は勝ったものの、多くの将兵を無駄に失うことになったんだ。これが正則の短期がもたらした結果の一つだと言われてる。でも、それだけじゃないんでしょ？もっと大変なことになったんじゃない？鋭いな、霊夢。実はこの戦いの後、正則の短期が彼の人生を大きく変えることになるんだ。どういうこと？関ヶ原の戦いが終わった後、正則は京都の守備を任された。そこである出来事が起きるんだが。どんな出来事？正則は息子に宛てた書状を家臣の佐久間海門に託したんだが、徳川家康の旗本、稲津署が通行を許さなかったんだ。え、どうして？詳しい理由はわからないんだが、おそらく何かの行き違いがあったんだろう。で、海門は泣く泣く戻ってきたんだ。それで正則はどうしたの？正則は激怒した。我が家臣に恥をかかせおって、で怒り狂って、海門の首を家康に送りつけたんだ。え、自分の家臣の首を？ああ、そして代わりに稲の首を要求したんだ。ちょっと待って、それって大変なことになるんじゃ。その通りだ。家康はたまらず通行を妨げた足軽の首を送って、事態の収拾を図ったんだが、正則は一切聞く耳を持たなかったようだ。うわぁ、それで？結局、家康は稲に言い含めて切腹させ、ようやく正則の怒りは解けたって伝わってるんだ。すごい。でも、それって本当にあったの？この話も、どこまでが史実でどこからが後世の脚色かはわからない部分があるんだ。ただ、正則の短気な性格を表す逸話として広く知られてるんだぜ。そっか。でも、こんなことをしてて、正則はその後どうなったの？諸説あるんだが、この事件が後年、正則の改易に繋がったって言われてるんだ。改易？それってどういうこと？領地を取り上げられて、大名の地位を失うことだ。正則は最終的に、大阪の陣の後に改易されてしまったんだ。え、そんな、短気が招いた悲劇ね。その通りだ。ただし、改易の理由は複雑で、単に短期だけが原因じゃないって見方もある。政治的な要因も大きかったんだろう。歴史って、一筋縄ではいかないのね。さて、第3位は戦国時代を代表する武将、織田信長だ。あの有名な織田信長？ああ、その通りだ。天下統一の足がかりを作った革新的な武将として知られてるんだが、同時に短気な性格でも有名なんだぜ。へえ、信長も短気だったの？まあ、信長の場合は少し複雑なんだ。単純に短気というより、極端に無駄を嫌う合理主義者だったって見方もあるんだぜ。どういうこと？例えば、ポルトガル人宣教師のルイス・フロイスが書いた日本史には、信長についてこんなことが書かれてるんだ。へえ、なんて書いてあるの？貪欲ではなく、戦闘に極めて老練で、非常に性急であり、月光はするが平素はそうでもなかった。で、ふむふむ、普段はそんなに短気じゃなかったってこと？その通りだ。政治や戦いなど重要な局面では短気になるが、普段はそうでもなかったらしいんだ。でも、やっぱり短気な面もあったのね。ああ、信長は何事も即断即決で、思うことを躊躇なく実行していったんだ。これが時として短気に見えたんだろう。具体的にはどんなことがあったの？例えば、思い通りに動かない家臣には容赦がなかったんだ。終わりの家臣屋敷で火事が起きた時のことだが、うん、どうしたの？信長は妻子を安土城に移転させていなかった者たちの屋敷を焼き払ってしまったんだ。え、それってすごく厳しいわね。ああ、信長は心象筆罰を徹底してたから、功績がないと判断すれば、宿老であろうが有無を言わさず追放したんだぜ。怖い人ね。ただし、こういった話も伝説と史実が混ざってる可能性があるから、鵜呑みにはできないんだ。そうなんだ。でも、他にも短気だったエピソードはあるの？ああ、有名なのは館内という茶坊主の話だ。お茶を入れる人？どんな話なの？館内が失敗をしでかした時、信長は手打ちにしようと追いかけた。館内は台所の棚の中に隠れたそうだ。うわぁ、それで？信長は刀を振り上げて切ることもできず、なんと棚に刀を押し当ててギーコギーコ。え？そんな、すると力を入れることなく胴体ごと押し切ってしまったって話なんだ。ひどすぎる。本当にあった話なの？いや、これはかなり怪しい話だ。でも、この話がきっかけで信長の刀が、へしきりはせべと呼ばれるようになったって言われてるんだ。へえ、でも、そんな残酷な話が伝わってること自体、信長の恐ろしさを物語ってるわね。その通りだ。ただ、信長の行動には常に理由があったんだ。例えば、琵琶湖の竹生島に参詣した時の話がある。琵琶湖？
どんな話？侍女たちが無断で桑の実寺へもう出てしまったんだ。信長が予定を変更して早く帰ってきたら、侍女たちがいなかったってわけだ。あら、それは良くないわね。ああ、信長は激怒して、侍女たちを全員数珠繋ぎにして処刑したって伝わってるんだ。え、それだけで処刑？しかも、桑の実寺の長老が除名嘆願したんだが、信長は怒りに任せて長老まで切り殺したそうだ。ひどすぎる。でも、本当にそんなことがあったの？これも伝説と史実が混ざってる可能性が高い。ただ、信長が規律を重んじ、違反には厳しく対処したってのは間違いないだろう。なるほど。でも、そんな厳しさや短気が信長の成功につながったの？いい質問だ。確かに、信長の厳格さや決断力は彼の成功に大きく寄与したと言えるだろう。どういうこと？信長は旧来の慣習にとらわれず、合理的な判断を下せる人物だったんだ。それが彼の革新的な政策につながったんだぜ。例えば、楽市楽座やキリスト教の布教を許可したことなんかがそうだ。当時としては画期的な政策だったんだ。へえ、すごいわね。ただし、その請求さが災いを招くこともあったんだ。本能寺の変で倒れるまで、信長は多くの敵を作っていった。なるほど、短期は敵を作りやすいものね。その通りだ。信長の場合、その性格が彼の革新性や決断力につながった反面、周囲との圧力も生んだんだ。複雑な人物だったのね。ああ、だからこそ今でも多くの人に語り継がれてるんだろう。さて、第2位は室町幕府第6代将軍、足利義教だ。足利義教？あまり聞いたことがない名前ね。そうか、室町時代の中でも特に有名というか悪名高い将軍なんだぜ。え、どういうこと？義教は悪御所、万人恐怖、なんて呼ばれていた。その短気と残虐さで知られてる将軍だったんだ。へえ、将軍なのにそんな呼び方をされてたの？ああ、義教は将軍になった時点で恐怖政治を敷いたって言われてる。恐怖政治？具体的にどんなことをしたの？例えば、直臣や守護大名の意見に一切耳を貸さず、人々に恐怖を与えることで強権を振るったんだ。うわぁ、それはひどいわね。もっとひどい話がある。東坊城益長という公家のことだが、うん、どんな話？儀式の最中に笑顔を見せたという理由だけで、将軍を笑ったに違いないと難癖をつけられ、所領没収の上蟄居を命じられたんだ。え、笑顔を見せただけで、それってあんまりじゃない？ああ、義教の短気ぶりを表す典型的な例だろう。ただし、こういった逸話は後世の脚色が入ってる可能性もあるから注意が必要だぜ。そっか。でも、他にもエピソードはあるの？ああ、延暦寺との対立も有名だ。義教は延暦寺が自分を呪詛してるという噂を信じ込んだんだ。呪詛？怖いわね。それで？義教は軍勢を派遣して圧力をかけた。さらに延暦寺の施設を招いて騙し討ちにしたりもしたんだぜ。え、騙し討ち？それって卑怯じゃない？まあ、当時の常識で言えば相当ひどい行為だったんだろう。その直後、義教は延暦寺の噂をする者は全て残罪に処すと触れを出したんだ。怖すぎる。みんな震え上がったでしょうね。ああ、世間を震撼させたって伝わってる。ただ、これらの話も史実と伝説が混ざってる可能性があるから、全てを鵜呑みにはできないぜ。そうなんだ。でも、他にもあるの？義教の短気エピソード。ああ、日蓮宗の僧侶、日清との対立も有名だ。日清、どんな人なの？各地に日蓮宗を広めたとされる僧侶だぜ。ある時、日清が、久保を自ら日蓮宗へ改宗すること。それが世の中の不安を取り除くでしょう、と説法したんだ。あら、それっていいアドバイスじゃない？いや、これが義教を激怒させてしまったんだ。義教は日清を厳しい拷問で責め立て、挙句に舌を切り取り、灼熱に焼けた鍋を頭からかぶせたんだぜ。ええ、そんな、ひどすぎる。日清の頭は鍋と癒着してしまい、一生そのままで過ごしたって言われてる。人々は、鍋かぶり商人と呼んで尊敬したらしいが。悲惨ね。でも、尊敬されたんだ。ああ、義教の残虐さが逆に日清の信仰心の強さを際立たせた形だな。他にもあるの？義教の短気エピソード。まだあるぜ。義教が伊勢神宮へ参拝した時の話だ。お参りくらい平和にできたんじゃない？そう願いたいところだが、義教は同行させた料理人の料理の味がまずいと激怒して、その料理人を京都へ追い返したんだ。え、それだけ？いや、それだけじゃない。京都へ戻ったところで赦免するという言葉を賜ったため、料理人は喜んで出資した。よかったじゃないの？ところが、するといきなり捕らえられ、そのままこの絵河原で処刑されてしまったんだ。え、どうして？義教の性格は冷酷で短気、しかも気まぐれだったからな。人々は安心すらできなかったんだろう。怖すぎる。でも、そんな人についていく家臣がいたの？ルイス・フロイスの日本史によると、異常なほどの威風によって家臣から奉仕され、
外部の者たちから崇められている、って書かれてるんだ。イフ、恐れられてたのね。ああ、尊大で威厳を称えた統治者だったことは間違いないみたいだ。ただ、その統治方法は恐怖に基づいてたってことだ。でも、そんな統治方法って長続きしないんじゃない？鋭いな、霊夢。実際、義則の最後はあっけないものだったんだ。え、どうなったの？夏畜元年、1441年のことだ。義則は臣下の赤松光助によってあっけなく殺害されてしまったんだ。え、家臣に殺された？ああ、これを、夏畜の乱、って言うんだが、義則の圧政に耐えかねた家臣たちの反乱だったんだろう。そっか、短期が招いた悲劇ね。その通りだ。義則の最後は、久保犬死に、と蔑まれたくらいだからな。久保犬死に？ああ、将軍があっけなく殺されたってことだ。義則の治世があまりに恐怖政治だったため、人々からそう呼ばれた。なるほど。義則の短期は結局、自分の身を滅ぼすことになったのね。そういうことだ。ただし、義則の時代にもいい面はあったんだぜ。え、どんなこと？例えば、義則は農学の発展に貢献したんだ。農学を武家社会に広めた功績があるんだぜ。へえ、意外ね。そんな文化的な面もあったんだ。ついに第一位だ。戦国一短期だったと言われる細川忠興を紹介するぜ。細川忠興？あまりよくは知らない人ね。そうか。信長、秀吉、家康から高い評価を受けた武将なんだ。肥後細川家繁栄の礎を築いた人物だぜ。へえ、でも短期だったの？ああ、その短期ぶりが有名だ。特に妻のガラシャに対する独占欲が凄まじかったんだ。ガラシャ？キリシタンだった人よね。そう、そして明智光秀の娘だ。忠興は彼女のことを溺愛してたんだが、それが高じて。どんなことがあったの？例えば、こんな話がある。ある日、庭師が屋根から足を滑らせて落ちたんだ。え、大丈夫だったの？いや、それが問題じゃなかったんだ。その庭師がガラシャの顔を見てしまったことが問題だった。え、どういうこと？忠興は激怒して、その場で庭師の首を切ってしまったんだ。え、そんな、ひどすぎるわ。しかも、忠興は男の首をガラシャの横に置いたらしい。うわぁ、ガラシャはどうしたの？ガラシャは顔色一つ変えずに食事を取ったって言われてるぜ。すごい精神力ね。でも、本当にあった話なの？ああ、こういった逸話は脚色されてる可能性もあるから、鵜呑みにはできないんだ。ただ、忠興の短期で嫉妬深い性格を表す話として広く知られてるんだぜ。なるほど。他にもエピソードはあるの？ああ、ガラシャがキリシタンになった時の話もある。そうね、ガラシャはキリシタンだったわよね。そう、ガラシャが洗礼を受けてキリシタンになった時、忠興は相談もなしに改宗したことに立腹したんだ。え、立腹したの？ああ、侍女たちがそそのかして改宗させたに違いない、と激怒してね。それで？侍女たちの花を削いで屋敷から追放してしまったんだ。え、花を、そんなひどいことを。そして、ガラシャに帰郷を迫ったって言われてる。でも、ガラシャは帰郷しなかったんでしょう？そうだ。ガラシャの信仰心は強かったからね。忠興の短気が、愛する妻との関係まで壊しかけたのね。その通りだ。忠興の苛烈な性格が、愛情を歪んだ方向へと進ませてしまったんだろう。結局どうなったの？ガラシャと忠興は、悲劇的な結末を迎えることになるんだ。慶長5年、1600年のことだ。え、何があったの？関ヶ原の戦いの直前、ガラシャは西軍の人質になることを拒んで命を絶ってしまったんだ。え、そんな、愛する妻を失った忠興は悲しみに暮れたが、同時に憎しみを別の人物に向けることになる。誰に？ガラシャのそばにいながら逃亡を図った家臣、稲富助直だ。ああ、逃げたのね。忠興は追っ手を放ち、各大名に仕官させないよう手を回したんだ。それで、捕まったの？いや、結局、助直は家康の取りなしによって許され、徳川に仕えることになったんだ。へえ。でも、忠興の短期は収まらなかったの？ああ、歳をとっても変わらなかったそうだ。肥後熊本を領した後、隠居して三妻と名乗ったんだが。うん、それで？細川家当主となった忠俊を補佐する家臣が気に入らないからと、次々に八代城へ呼び寄せては手打ちにしたって言われてるんだ。え、隠居しても家臣を殺したの？そう伝わってる。しかも、その数がなんと36人に及んだとか。36人も、信じられない。忠興が家臣たちを切った刀は36河川にちなんで河川金貞と呼ばれたそうだ。怖すぎる。でも本当にそんなことがあったの？この話もどこまでが史実でどこからが後世の脚色かはわからない部分があるんだ。ただ忠興の短気な性格を表す逸話として広く知られてるんだぜ。そっか。でもこんなに短気だった人がどうして信長、秀吉、家康から評価されたの？いい質問だ。忠興は短気だった一方で優れた武将でもあったんだ。どんなところが優れてたの？戦略的な才能があったし、政治的な手腕も評価されてた。特に、肥後細川家の基礎を築いた功績は大きいぜ。へえ、意外ね。
さて、短期だった武将ランキングを見てきたが、どう思った？短期って本当に怖いものね。特に権力を持った人の短期は、周りの人たちにも大きな影響を与えるのね。そうだな。龍造寺高信や足利義教のように、短期が自分の命取りになることもある。福島正則みたいに、出世の妨げになることもあるのよね。織田信長の場合は、短期というより極端な完璧主義が招いた結果とも言えるかもしれないが。でも、結局は周りの人を遠ざけてしまったわけでしょ？その通りだ。細川忠興に至っては、愛する妻との関係まで壊しかけてしまった。そう考えると、短期を抑えるって本当に大切なことなのね。ああ、でも同時に、これらの武将たちにも優れた面があったことを忘れちゃいけないぜ。そうね、歴史上の人物も、いい面も悪い面もある複雑な存在なのよね。今回の解説はこれにて終了だぜ。ご視聴ありがとうございました。